今回の動画いかがだったでしょうか。少し遠出して山に行くと天候や体調に不安があっても、せっかくだから登りたい、そう思ってしまう気持ちわかります。標高に関係なく厳しい環境では体力だけでなくメンタルも消耗し、判断力が鈍ることもあるでしょう。だからこそ無理をしないこと、安全を第一にすること、非日常の体験だからこそ冷静に判断することが大事だと思います。今回私たちは山頂まで行かず途中で撤退する判断をしました。でも予定より早く山を降りたことで普段の登山では味わえないもう一つの非日常を体験しました。また近いうちに高千穂の峰に再挑戦したいと思います。季節はさらに穏やかになり、山歩きには絶好のシーズンです。皆さんの登山が安全で素敵な体験になりますように。ねえ。